皆さんおはようございます。時刻は朝の7時です。で、今日の狙いはタイ、マダイということで、ノッコミシーズンも終わったタイですね。で、今釣れている水深がだいたい 100m ぐらいということで、そのポイントに向かって、移動をして 80cm ぐらいの、ね、80のマダイを狙っていきたいと思います。そしたらポイント向かって移動します。ちょっと 100m になったけど 67m と思ってましたけど、やってみよう。師匠、勝負やで。今日は80勝負。今そこに反応あるわ。よし、俺の勝ちや。師匠に勝ったで。師匠いただきました。なかなかの。外したかもしれない。え？マジか。うわ、外れとるし。ちょっとショックが出たりね。来た？落とし寄る時に来た。師匠、落とし寄る時に来たっていうのはまあまあでかいんよ。うん。うん。いや、師匠に偉そうにすいません。うやっぱやりますね、師匠。どんなんすか。うわ、これめっちゃでかいやん。アーモンでもブリよ、それは。これはやばいぞ、これやばいぞ、やばいぞ。もう、落としよって何メーターぐらいできた。そこに着いた、手前ない。これそれジュッジュッジュッジュ走り出したけ。あ、止まらんかったんや。あ、止まらんパターン、止まらんかったパターン。リーダーやな、それ。リーダーやな。青もんですね、多分。うわ、何、青もんやん。いや、すげえ。なんじゃい。何がブリや、何が始まるぞ。お決まりのやつやん。まあ、やばいやつでも。はい、よっしゃー、80次は狙いましょう。はい、おめでとうございます。師匠、ちょっと平場任していいですか。任してて。平場は師匠に任していいですか。はい、ちょっとスローで攻めてみます。ブルピンのスローで攻めたいと思います。これでね、爆釣。こういうベイトがびっしり黄色くなっとるときにタイが上がる。
まあ見寄ってくださいや。うわ来た。電話が鳴っております。来たっていうか回収しようと思ってました。これ早巻きやね、ヤズは。いかんヤズだらけになるよ。ちょっと待ってください電話。いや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 、ヤズ祭り、またまたヤズ祭り。師匠、僕はなんぼうつくつじゃ言われてもこれでやりますね。どんなもんじゃい。さあ、ヤズはおしまい。タイトルや、ショー。大将。ヤズ釣りたいんやろ。めっちゃヤズ釣りたそう。行くでー、タイラバ。来た。よし。師匠やっぱ平らまで当たるのは師匠やな。どうなんですか。いやでも青っぽいですね。青っぽいね。でも青もん、あ、タイやなこれ。タイやったらでかい。でやったら何本ぐらいですか。60。それはホールできました。そっから。そこで上げた瞬間に来た。リーダー来た。青いサメじゃん。サメ持って帰らないか、ね、持って帰ってくれ。やったよっしゃー。バチでかいわ。おかしい、持たないよ。おめでとうございます。これがサメというものでございます。ジョーズ。ジョーズです。おめでとうございます。はい、しゃあげてよかった。こいつ師匠サメと葛藤中でございます。これできたし、もうこれすごいもん。いやでも叩くね。どうでしょう。タイっぽいね。タイ。うん。いやこれがサメやったらもうこれめっちゃ重いんやけど。うわ。切られた。サメやな。さすがに切られんやろ。いや、さっきよ。さっきがいかんのよこれ。よそ見ちょった方がいいこれ。なんとも悔しい。しゃ、これはタイやろ。
たいなと思います。やっぱ平場所や。サメはやめてくださいよ。はい、タイ。それはタイ。これはタイ。平場所やのにな、間違えるわけないわな。タイとサメ間違えるわけないよな。でも40やな、あってもこれは。40はあるやろ。40はあると思うけど。シャタイヤタイヤタイヤ、ぐるぐる回りよるかな。まあまあ良さですよ。よいしょ、やっと出ました、タイちゃんです。皮一枚で帰ってきました。はい、ドドドドドーン。よっしゃー、あと1枚で帰るで。もう昼前やけんね、しんどいです、なかなか。いやー、言いたいです、美味しいですよこれ。来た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 、やっと来てくれたよー。これね、かもしれん。やっぱりこっちや。思っとった通りです。マゴチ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 、ぐるぐる回ってマゴチさん、マゴチ。まあ本当ラスト流しでいきましょう。だいぶ暑くなってきたので、気持ちいいもんやね、海は。飽きませんな。今日はドラマが起きません。帰りますか。はい、ということで、うわ、もう一匹終わっとるね。ハマチじゃない、ヤズが1、2、4で、これがマゴチさんですね。マゴチ、マゴチ、マゴチが1と、これは、よいしょ、噛まれるよ。噛まれても痛くはないと思うけど、さあ、こいつも今日は持って帰ります。そして、本命のタイ、50近くあるね。まあ美味しいサイズです、はい、ということで今回はとりあえず帰ります。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。いい天気でございます。お疲れでした。